Yesterday, there was sun and there was rain. Beauty in the mundane. どうもこんにちは、モノグラフの堀内です。今日も動画を見ていただいてありがとうございます。来ました。何がというとね、こちら AirPods Pro ですね。今日が、9月の23日なんですけれども、発売日ですね。ちょっと注文遅れちゃったので、明日ぐらいになるかなと思ったんですけども、Apple さんがですね、早めに届けてくれて、こちらね、AirPods Pro の第2世代ですね。こちらね、今、手に取っております。今回僕はね、iPhone 14はね、見送ったんですけれども、こっちのね、AirPods Pro 2の方はね、結構期待しているので、購入しました。Apple 製品が好きっていうのもありますし、僕いろんなイヤホンをね、試して、触るのがね、もう趣味の一環なので、Apple 製品でありつつ、一つのね、イヤホンとしてもちょっとね、僕の方で見ていこうかなと思います。3年ぶりのアップデートっていうことで、どこまでね、進化してるか楽しみですね。じゃあ、ちょっと開封していきましょう。はい、こちらが AirPods Pro の第2世代ですね。ちょっと後ろからね、ペリペリっと開けていきましょう。このね、Apple 製品はね、開封する瞬間が一番楽しいと言ってもね、過言じゃないんですけど、はい、いいですね。この、ぴったりね、作られてるこの箱、この空気がね、抜ける感じがまたいいよね。で、はい、説明書を、取って、こちらが、中身ですね。AirPodsプロ第2世代ですね。これちょっと見ていくんですけど、デザインに関しては、AirPods Pro 第1世代と、ほとんど一緒です。ほとんど変わってないですね。こちらに、第1世代ですね。AirPods 1、皆さんもね、馴染みのあるやつだと思うんですけれども、それと並べてもですね、ほとんどこの違いがわからないぐらいですね、同じね、デザインになっております。ちょっと違うところで言うと、ケースにストラップホールがついたので、ここからね、糸を通してストラップをね、吊るすことが可能です。あとは、このね、底面ですね、ここ、ライトニング端子の横のところに、このスピーカーの穴がつきました。なので、ここからね、音が出るんですけども、例えば充電するときに、こんな音がね、鳴るようになったりとか、あとはね、なくし物検知の時ですね、iPhone の方からこっちね、音を出すことができるので、場所をね、特定しやすくなりましたっていうものですね。あとは細かいところなんですけど、本体の上部にですね、マイクのね、位置がちょっとまた変わりまして、こんな感じで、ラインがね、1本追加されています。というぐらいで、ほぼほぼこのサイズは一緒。なので、このね、第1世代で使っていた、こういったですね、AirPods のケースですね、これ革のレザーのケースなんですけれども、こういったものがですね、そのまま、流用可能です。こちらの AirPods の第2世代の方でも、こうやってね、ピタッと、こうやってね、装着することができます。もちろんね、ストラップの穴とか、このね、スピーカーの穴とかはね、ないので、そこはね、第2世代対応のものね、買った方がいいかなと思うんですけども、一応ね、前のモデルのものもこうやって同じようなね、形でぴったりね、使うことができます。防水性能は IPX4 なので、多少ね、水濡れまでは大丈夫っていうところで、電池持ちは、このね、イヤホンの中身単体で6時間で、このケース込みで30時間という形になってます。この辺は他のワイヤレスイヤホンと比べても、一般的というか、平均的な値かなと思いますね。そして今回の AirPods からですね、操作のところちょっと変わりまして、これは非常に嬉しいアップデートなんですけども、ここのね、ステム部分ですね、ここの細いところ、ここのスワイプの操作が可能になりました。この細い部分の前側のところをこうやって上にね、スワイプしてあげると音量が上がって、で、ここに下にスワイプすると、また音量が下がってっていう形ですね。今までね、この AirPods Pro は、このイヤホンの方から音量調整することができなかったので、ここがね、ちょっとネックになってたんですけれども、これでね、ここから、このね、iPhone とか Apple Watch に触らずにですね、この音量が調節できるっていうところが非常にいいですね。レスポンスもすごいよくって、シュッとするとね、ポンっていう音がすぐに返ってきて、ちゃんとね、これが機能してるっていうのが分かるのもね、いいですよね。はい、それではこちらの iPhone とつないでセットアップね、していこうかなと思います。セットアップはね、本当に簡単で、こんな感じでね、パカッと開くと、このね、ケースからピンと音がして、こちらの方に通知が来ます。で、接続ボタンを押してあげると、もうね、これで接続完了です。こんな感じでデバイスの電池の残量をね、表示してくれます。追加された機能で言うと、このパーソナライズされた空間オーディオってものがありまして、これをね、使ってあげると、耳の形を、これ写真で撮影して、よりですね、適正な音声を届けてくれるっていうね、ものになってます。こんな形で、この Face ID と同じような形で、この顔の形ですね、これを、こんな感じで認識をして、で、右耳、こっちか。はい、どこかに映ってるかな。で、左耳ですね。
こんな感じで横向いてあげて、耳のあたりをね移してあげると、これでね認識されるっていうのはすごいですよね。ではいよいよこちらの AirPods Pro ですね、音を聞いてみようと思います。ここが一番僕楽しみにしているところなんですけれども、果たしてね、アップデートされたのかっていうところで、今回 H2 チップっていう新しいチップを搭載して、ドライバーとアンプですね、これも再設計された新型のものがね入ってるっていうことで、音質がね結構変わってるんじゃないかなと思います。じゃあちょっとね、つけて聞いてみましょうか。なるほど、なるほど。わかりました。ちょっと、なるほど。はい。感想を言う前に、AirPods 第一世代ですね。前のモデルとも、聞き比べてみようと思います。ちょっとイヤーピース同じものにして、なるほど、音ですね、良くなってますね。前作の AirPods Pro の第一世代と比べると、若干ですね、音良くなってると思います。どういうところが良くなってるかというと、まずは中音域ですね。ボーカルの声だったりとか、ギターのね、音とかっていうね、いわゆるメロディーに当たる部分がここに来るんですけども、ここがね、よりはっきり聞こえるようになりました。はっきりとこう輪郭が分かって、ちゃんと前に出てくる感じですね。今までの AirPods Pro は結構その中音域とかね、メリハリがなくって割と他の楽器に埋もれちゃうとか、モコモコした感触っていうのがあったんですけども、それがね若干クリアになって、もうちょっとね前の方に音場がねちょっとね近くなったかなっていう感じがしますね。なのでこのね、楽器の立体感とかその空間の臨場感というところが上がって、よりね一つ一つの音がね、区別できるようになったんじゃないかなと思います。やっぱりメロディーのところがね抜けてくるとそれだけで気持ちがいいので、これはね嬉しいですね。であと低音もちょっとタイトになった気がします。今まではちょっとねモコモコした感じがねやっぱあったんですけれども、しっかりねこう沈み込むような響きもありますし、それでいてこう音がぼやけないっていうのがね、いいところだなと思います。総じて AirPods Pro の第一世代よりも、全体的にねこう明瞭感があってこうクリアな音作りになってると思います。とはいえね、本当にこう聞き比べてみると若干違いがわかるかなっていうぐらいなので、聴いてる曲や環境を変えると、違いね、ちょっと気づかないっていうこともね、あるんじゃないかなと思います。なので、この第2世代にアップグレードしたことによって、劇的にね、これ全然違うっていうぐらいのアップデートかっていうと、そこまでではね、ないかなっていうところですね。で、この音質ですね、いろんなイヤホンね、聞き比べてるので、その中でね、大体どれぐらいなのかっていうところをあくまで僕の感想でお話をさせてもらうと、そうですね、ちょっとこの初日の、最初ね、聞いてみて、30分ぐらいですかね、いろんな曲ちょっと試してみたんですけれども、その感想で言うと、僕の中ではそうですね、5段階中、3.5から4ぐらいの感じかなと思いました。確かにね、前モデルよりはアップグレードしてるんですけれども、音楽を聴く、楽しむっていうところで言うと、やっぱり同じ価格帯のイヤホンでもうちょっと上のものがね、あるなと感じてしまうんですね。テクニクスの AZ60 とか、ソニーの WX1000X Mark IV とかね、あとビクターのね、木製のイヤホンもすごくいい音しますし、最近だとバング&オルフセンのビオプレイ E10 ですね。このあたりのイヤホンがだいたいこう2万円から4万円ぐらいの間で買える、完全ワイヤレスイヤホンなんですけれども、この辺は正直ね、やっぱりこの AirPods 第2世代よりも一段上なんですよね、音質が。本当にこう音の臨場感とか空間のね、広がり方とか、あと解像度ですかね。よりこう明確にその音が何かわかる。よりね、こう目の前で人がね、演奏してるような感じっていうのが体感できるのは、やっぱりね、このオーディオメーカーが作ってるこちらのね、イヤホンだったりするので、そこと比べちゃうと若干物足りなさがあるかなっていうところはあります。もちろんね、非常に十分すぎるというか、全モデルよりもね、いい音にはなってるんですけれども、若干音質特化のイヤホンに比べると、ちょっとね、劣るかなっていうところですね。で音質はね、そんな感じなんですけれども、ここからはちょっとね、すごいですね。特にノイズキャンセリング。これは、僕ね、完全ワイヤレスイヤホンの中だともう最強だと思います。今回もともとね、強力だった AirPods Pro の、ノイズキャンセリングが、高承知で2倍、2倍ってどういうことなのかっていうのはちょっとね、わかんないんですけども、かなりですね、パワーアップしましたということで今回ね出されています。で実際僕もつけてみましたが、かなり良くなってます。もともと良かったんですけど、さらにですね音を消してくれるので、本当にね静寂感がすごいですね。結構僕のね家車通りが多いところにあるので、割とね車の音とかその外の音って聞こえるんですけれども、 AirPods Pro ね、第一世代つけても若干ですねこう低音のゴーっとした感じとかそういったものはね、聞こえていたんですけれども、これは完全にないですね。
低音の除去力っていうところも上がってますし、あと人の会話のね、声ですね、中音域の、ノイズキャンセリング能力っていうのもだいぶ上がってます。今までは人の声聞こえてちょっとねその響きが、聞こえてくる感じだったんですけども、だいぶそのね、聞こえるけどその響きがだいぶ抑えられてる感じですね。不快感もね少ないですし、このノイズキャンセリング能力っていうのは本当にね、アップルさすがだなと思いました。これはいろんなワイヤレスイヤホンね、僕試してますけど、正直ね、一番だと思います。今までは、ソニーのね、やっぱ 1000X Mark IV が、AirPods よりも一段上かなと思ってたんですけども、それに匹敵をするというか、若干超えるんじゃないかなっていうぐらいですね、ノイズキャンセリング能力は高いです。なので、よりね、こう集中した環境でこう自分だけの世界に没頭したいっていう方は、これすごくいいと思います。で、かつね、ノイズキャンセリングの能力が高いと、それだけね、また音楽ね、いろんな環境で聴きやすくなるので、そういったところでもね、総合的に見ると、音質っていうのもよくね、聞こえやすいんじゃないかなと思いますね。はい。で、もう一つね、やっぱりすごいなと思ったのが、外音取り込みですね。これも、前作からね、非常に優秀で、もうまるで耳っていうキャッチコピーがね、当時すごい流行ったんですけども、本当にこのね、まるで耳をね、さらに磨きかけた感じですね。ほぼ耳ですね。耳で聞いてるのと同じような感覚なんだったら、耳で聞いてるよりもちょっとよく聞こえるんじゃないかなっていうぐらい周りのね音が聞こえます。今回搭載されている H2 チップがね効いてるとこって多分ねこの2つだと思うんですよね。ノイズキャンセリングと外音取り込み、ここの精度がすごく上がってるので、確かにこの辺ってすごくねコンピューターによる処理によって、もたらされるものだと思うので、それがねこの H2 チップでだいぶね進化してるんじゃないかなと思いました。このノイズキャンセリングと外音取り込みに関しては本当にね試してみる価値は、十分にあると思います。もう一つポイントとして、今回の AirPods Pro 第2世代は Bluetooth のバージョンがちょっと新しくなってまして、バージョン 5.3 に対応しております。でこの規格がですね、非常に遅延が少なくて、この接続の安定性もいいという規格になってるんですけども、実際にちょっと試してみてるんですけれども、この動画編集の画面ですね、ファイナルカットで今ね、こんな感じで編集をしてるんですけれども、非常にですねやっぱりね遅延は少ないですね。本当にこう自分がパッとね止めたいなっていうところで、この音声と映像でねしっかりリンクをして止めてくれるので、この辺のね遅延の少なさっていうところはすごくね魅力だなと思います。体感的にはほぼ有線イヤホンと変わらないぐらいのレスポンスでね、使えるんじゃないかなと思いますね。でこの Bluetooth の 5.3 っていうのが、期待されてるのがね LE オーディオっていうものへの対応なんですね。これ新しい規格の、コーデックというかね通信方式になりまして、これが対応するとより高音質でよりね遅延が少なくて、そして複数のマルチデバイスにつなぐことができるっていう規格なので、この 5.3 に対応してるってことは、もしかしたら将来的にこの LE オーディオを使ったですね、技術を使ったこの音声配信っていうのができるようになるんじゃないかなっていうなんとなくの期待はあります。まだね iPhone とか Mac とかそっちの方が対応してないので、そこのマッチかなと思うんですけれども、確実にねこの AirPods 今回3年ぶりのアップデートなんですけれども、次の3年で使えるようなアップデートっていうのがこの中に隠されているというか、そこまで準備がしっかりねなされているデバイスなんじゃないかなという予感がしますね。はい、続いてマイク音声ですね。こちら収録したものをお伝えしようと思います。こちら MacBook にですね、こちら AirPods Pro 第2世代をつないで今お話ししている状態ですね。こちらの音声で普段のウェブ会議だったりとか電話ですね、通話というのは、聞こえるような形になっております。こちら第2世代の、方ですね。ちょっと比較用にですね、AirPods 第1世代の方もちょっと聞いてみようかなと思います。はい、こちらですね、AirPods Pro 第1世代の方で、今付け替えてお話をしております。そんな感じで聞こえますでしょうか。はい、こちら第1世代で収録した音声になります。はい、というわけで今回はこちらの AirPods Pro の第2世代ですね、ちょっとファーストインプレッションというか開けてみてのね感想っていうところをお話しさせていただきました。やっぱりね順当な進化というか、今までの AirPods Pro のね、良さをねそのままに、いいところをねさらに伸ばしてきたなっていうところですね。優れてるところはやっぱりこうノイズキャンセリング、そして、外音取り込みですね。この2つはもう圧倒的です。やっぱりApple が作るガジェットなので、オーディオメーカーが
作るねこのイヤホンとはちょっとねこの路線が違うというか、よりガジェット的な要素ですね、電子的な要素っていうのがすごく優れてるなっていうのが、今回ね、使ってみてね感じた感想です。ただ空間オーディオですね、こう映画を見たりとか、対応のね音楽を聴いたりするときに、頭の方向に応じてねこの周りの音を聞かせてくれるっていう機能があるんですけども、これはねもう Apple のねこのチップが入ったものしかできないので、そういったね体験をしたいっていう方には、これねいいんじゃないかなと思います。で、逆に気になるところで言うと、そうですね、ちょっと今回値段がね39,800円だったかな、ちょっと4万円ぐらいに差し掛かるというところなんですけども、本当にねその価格ってイヤホンのね完全ワイヤレスイヤホンの中で、本当にアッパーに近いところなんですよ。大体みんなも4万円ぐらいがマックスかなっていうところなので、本当にねこう最高級イヤホンの中の一つとしてね、これ数えられるやつですね。でその中で、他にねやっぱ音質特化のモデルとかっていうものがあるので、そことね、比べた時にちょっとね音のところだともうちょっと満足感がね得られるといいかなとは思いましたっていうところかな。あとは充電がねライトニングっていうところは使いづらいなと思うんですけども、その2つかなと思います。その他のねガジェット的な要素はすごくいいですし、サイズもねすごくコンパクトなので、そういったねデザイン面のところはAirPods とね変わってないんですけれども、結構僕はねすごく好きなデザインですね。最後に多分質問できそうなのが、今 AirPods Pro 第一世代使ってるけど買い替えた方がいいですかっていう風に聞かれると思うので、僕のね個人的な意見を言っておくと、僕はですね、悩ましいんですけど、時期によってはね買い替えていいんじゃないかと思います。今回3年ぶりのアップデートなので、最初の方にねこの AirPods Pro 買ってる人はもう結構電池が下手ってきたりしてると思うんですよね。でそういったね、しっかり3年間使ったっていう人に関してはもうね買い替えでいいと思います。しっかり今までのね AirPods にありがとうっていう気持ちを込めて、このね電池持ちも良くなって、さらにですねこのノイズキャンセリング冷やする機能が強化された、こちらの第2世代にですね、アップグレードというかもう本当に買い替えですね、リフレッシュという形でこちらのね第2世代に行くっていうのは、全然ありだと思います。2年3年ぐらい使ったらもういいかなっていう気はしますね。逆にまだね買って1年とか2年ぐらいの人が、この AirPods Pro ね1からね2に乗り換えるかっていうと、そこまでのね進化ではないかなと思います。今ね急いでこれを買わないと使えない機能がねあるってわけでもないですし、もうちょっとね第1世代使い続けて、こっちの2がね値下がりしたぐらいでねまた乗り換える、2、3年ぐらいで乗り換えるっていうぐらいが健全なんじゃないかなと思いますね。そんなにすごくね新しいねこの AirPods Pro 2僕も期待したんですけど、すごく大騒ぎするほどの何かがあるかっていうとそうじゃないんですよ。本当にこう順当に着実にねアップデートをしてくれてるっていうモデルだと思うので、本当にねそれぐらいの気持ちで、ちゃんと時期が来たら適切にこう前のね、機器を使い終わったら、次ねちょっとアップグレードしたモデル買おうかなっていうぐらいの感覚でねいいんじゃないかなと思いました。まだねちょっと僕も届いて本当にこう数時間しかこれ触ってないので、あくまでこうファーストインプレッションという形でねお届けしたんですけれども、もしかしたらね今後ねまたアップデートとかあるかもしれないですし、使ってるうちにね気づいたこととかっていうのが出てくるかもしれないので、そしたらですねまた動画でお伝えしようと思います。あと僕ね、このチャンネルの中でいろんな完全ワイヤレスイヤホンを試していて、年間のねベスト10っていうのを決めてるんですね。でその中で多分ねある程度ランクインしそうな気がしますね。ランキングについてもね、今年の年末ぐらいにですね出そうと思ってますので、もし気になる方はそちらも見ていただけると嬉しいです。こんな感じで終わりにするんですけども、もしねこの動画が良かったらぜひいいねもしくはチャンネル登録していただけると非常に嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。オノグラフの堀口でした。バイバーイ。Agents of the other, beyond gravel, beyond all. やっぱりね特徴的なのがノイズキャンセリング、ノイズキャンセリング、ノイズキャンセリングと外音取り込み。やっぱり特徴的なのがノイズキャンセリングと外音取り込み。外音